て、ミッキーさん、バランスボールの横にある大きい箱は何？これは今日の動画後半のネタだよ。 G の新しい情報はある？うん、2025年モデルの価格が判明した。値上がり？そうだね。でも予想していたよりは幅は小さいよ。2022年、2024年、2025年モデルの価格はこう、550万円から930万円の間ね。2022年のニスモ、2024年のプロとスペックは存在しないので NA となっている。値上げ金額を見てみよう。どのグレードもだいたい10万円の値上げね。2022年から24年モデルでの値上げが15万円から19万円だったので、今回も20万円前後の値上げを予想していました。それよりは値上げ幅小さかったね。他に分かっているのは、セイランブルーツートーンから置き換わるワンガンブルーモノトーンのオプション価格が判明、17万6千円だ。セイランブルーの時と同じ価格ね。うん、バイブラントレッドは6万6千円だそうだ。カーマインレッドは17万6千円だったからだいぶ安いね。注目のミッドナイトパープルの価格はまだ不明。では今週の車台番号登録数です。期間は2024年10月22日から28日の1週間。トータルは14万番台の6台と12万番台の合計です。今週の登録数も232台と好調。このペースなら年間1万台くらい生産できそうね。そうなんだけど、 GT-R やスカイライン、アリアのラインまで使っているらしい。あとニスモの割合が少ないのが気になるところ。内訳はベース37台、 AT13台、 内坊主4台、 MT24台、 内坊主7台、バージョン S24台、 内坊主6台、バージョン T19台、バージョン ST124台、 AT45台、 内青内装1台、 MT79台、 内青内装6台、ニスモ28台。ニスモはこのペースだとまだだいぶかかりそうね。前24全体ではこんな感じ。ニスモの割合がじりじり下がっている感じね。まとまった空き番号があるので、そこに一気にニスモが入るかも。現在までで車台番号ベースで692台、年内ニスモ全数納車は無理かな。では箱を開けてみましょう。クワトロ4。お、結構ぎゅうぎゅうだぞこれ。結構こうぎゅうぎゅう押し込んでやる感じね。それただのアルコールだと思うよ。でしょ、うん、飲んだことないですよね。ああ、それは必要ないってことか、アルコールだから、うん、ああじゃなくてもいいですけど。アルコール何パーセントなのこれ。知らない。アルコールの匂いなんかしないよこれ。エタノールって書いてある。エタノールとパラペンって書いてある。せいせいせい、これ全然アルコールが純度が低いよこれ。だって別に脱脂用だから。
なんか全然濡れてねえんですけど。いいんすかこれで。そうなの？うん。ちょっとほら。今濡れてるよ。これ。うん。そんなことになっちゃったらもう意味がこんなに、これどうすんのよこれ。もう新品買うしかないね。そんな新品部品もないよその頃には。多分。わかりました。そしたら 3D プリンターで作るってことこれ。いや無理無理。じゃあやめようもう、うちは。はい。じゃあプライマーなしで貼り付けることにします。プライマーは使うのと私で使うのをやめました。これ普通のあれなのかね、そういうテープなのかね。普通の超強力レーメンテープじゃない。取れちゃうそれよ本当、うん、だからプライマーがいるんじゃない。でそっち側が取れたら意味ねえよね、うん、でしょ、うん、貼り付け側が取れちゃいそうなんだよ。そう最悪じゃね。両面テープだけ元の方に残ってじゃあそしたらさあれじゃん、もうあれしたらいいんじゃない。両面テープ買ってくればいいんじゃない。強力なカーボンさえ元気で。カーボンっぽいもの、これカーボンっぽいものもそれともカーボンなの。これカーボン本物の。本物。あ、そうなんだ。カーボンって強いもの。カーボン強いよ。あ、そうなんだ。じゃあ割れたりしないの。割れるよ。え、割れちゃうんだ、うん、ほら見てこっちが取れちゃうでしょ、うん、でこれで OK。 さああとは1アースです。あとは1アースで、こいつが一番問題だよ、うん、これが俺にあると大体ずれてじゃーんってでも多分くっつければいいだけだからさ、なんとかでもないんじゃないの。両脇広げたりしなくていい。なんで。いやなんかきついから。大丈夫よね。最近ちょっときついんだよねやっぱり、ね、面白いしょ実は。ちょっと待ってる。1は大丈夫そう、うん、ね、うん、もこっちもし、はい、もう1丁の方はこんな感じだ。うん、こっちは大丈夫そうだね、うん、あ、いい感じじゃん。ここなんだよ、ほら、ここが浮く、ほら。あ、本当だ。ね。それ、そっち側から押されてっからね、こっち側ちょっと大きいからね。ここだな、問題は。入るんだけど。なんかここを強化していって感じ。
これだってもうどうにもなんないじゃん、初めてずっといてるよこれ。うん、でも押すとね入るんだよこれが。頭がつけちゃった。何これ。あ、なんかこうベタベタしてるやっぱり。ここがさ、ほら、こう入りたいんだけど、入るんだけど、浮いてしまう。そう。この中にシールをちょっと入れるか。そこだけ協力テープ、協力両面テープ裏に仕込めば良さそうだね。うん、そんな感じ。角だけね、入んないわけじゃないもんね。うん。じゃあ、超協力両面テープ持ってくる？あ、でもなんか、あ、やっぱちょっと浮くか。うん。これでも形状的な問題だな、ここ。うん、これ温めた方がいいんじゃない？むしろ、ヒートガンで。ね、気になるんだったら。これはちょっと形状がここ合わないんだよ。反ってるもんね。うん、それぐらい。あとはね、1アールがついた。止まる。お、浮きもないわ。うん、さすがでござる。いい感じ。もうマスキングもいらないね、これ。うん。